今回の動画は、マリオカートだー。どんなのマリオカートじゃねえだろ。今回あるマリオカートっぽいゲームは、野生動物のレースというゲームで、398円で買いました。意外と高いな。バカゲーにしては、それなりのお値段ですね。タイトル画面からクソゲーなの丸わかりなゲーム買うなよ。ではでは、早速遊んでみましょう。ここはキャラ選択の画面ですね。なんじゃこりゃー。動物としての原型最小限にしか留めてねえじゃねえか。いいか文字が切れてるってなんなんだよ。これは、どの動物が強いのかよくわかりませんね。カバやゾウが重量級で、シマウマやトラが軽量級なのかな。こんなクソゲーでそんなこと気にすんなよ。シマウマで行くぞー。今度は、コースの選択ですね。道路、ワールドツアー、魔法の、ラリーの4つが選べます。いや、それ以前にこいつなんで歩いてんだよ。明らかに気持ち悪すぎるだろ。ゾーン系の能力者だと思えば、受け入れられます。そうか、あいつらは全員覚醒したゾーン系の能力者だったのか。きついよ。とりあえず、道路で遊んでいきましょう。お、本格的？どこがだよ。さあ、レースが始まりました。本家マリオカートと同じく、3周の勝負です。やっぱり右上の文字は切れてるんだな。操作は前、後ろ、右、左が操縦できます。アイテム取れなかったー。どこまでマリカーと同じなのかよ。地味に、操作が難しいので、もはやガッタガタです。完全に集団から取り残されちまったな。これはちょっとまずいですね。なんとか戻れました。この黄色いダイヤっぽいのはなんだ？きっとマリカーでいうところのコインの役割だと思います。目の前にアイテムがありますね。何が出るのかな？ってまず楽しみなんで一瞬もなく発動しました。ダイヤの横にドリルが出現したな。これで敵に攻撃できそうですね。消えるの早い。おっと、集団が見えてきましたね。全体のスピードが遅いから、ひどいロスでも追いつけたな。またやっちまったー。地味に操作がこのゲームむずい。やっぱり任天堂ってすごいんだと実感しました。クソゲーやると、任天堂の凄さにビビるよな。操作もバランスも初心者に優しいのに、上級者用にやり込み要素も満点なのマジで神です。特に何も起こんなかったから3周目行くぞー。最終ラップがビリで始まるのかよ。でも、戦闘集団は見えているので追いつくだけです。緩やかなカーブ苦手すぎんだろ。さあこのアイテムは？なんだこやー。効果が何なのか全くわかりません。しかもアイテムの持続時間短すぎるよな。残り、半周ぐらいですね。前を走ってる動物はみんなめちゃくちゃ近い。初めてアイテムを効果的に使えたー。よっしゃ、この勢いで全員抜き去ってやる。これは意外といけそうだな。なんか周りのキャラよりも、シマウマさんのスピードが速い。これは抜けるか？いけたー。カーブでやっちまったー。398円も払う価値のないクソゲーなので、マリカーやった方が楽しいです。そんなの当たり前だろ。